20%オフです。行きましょう。なんか書いてあるよ。あ、違った。カントリークラブ。はい、まずは今日のデザート作りです。ピッ、マロン、すごい音ですね。はい、チョコは雑に振っております。はい、重ねます。各層にいちご、みんな見えないとこに、うらももチョコレチョコレチョコレ無理つけし十分汗力力何や力力なんだあはいこれって動いた時にちょっとここテンってやった時にゴロン、俺のケーキだ。いやどうすんのよこれ。戻して。こんな時はならない。さあコーヒータイムですね。いやこのコーヒーガリガリするのがやりたくてキャンプやり始めた人も多いと聞きますが、実際これはですね楽しい。この音もなんとなく癒されます。はい、OK。今日は粗いね、粗めですね。いちごの赤さ、
いい元通り、しかもさっきより美味しそうになってるっていうこのトラブル。いただきます。ピザのチャトちょっと待って。レスキューして。はい。直しちゃいけないよ。やばっ。天気がいい日には気分が高揚する。超当てはまる。よく当てはまる。ほとんどいつも気分が落ち込んでいるに当てはまる。ちょっと気が持ってる。どっち？信号にかけそう。でもそうでもない。非常に当てはまる。残り8問。協調性がある方だ。協調性ある。現実的に考える方だ。協調や。うん。確かに。確かに。まあ余ったベーコンちゃんはね。絶対美味しそう。あっつー。ギリシベーコン。いいんじゃない？いい音。じゃあついで。なんかね、今日すごいね、いい感じだよ。多分明かりが。めっちゃ最高やん、これ。ちょっと撮りたい。待って。なんかね、バックライトがいい感じ。ちょっと待ってね。
どうどうどう感じじゃない？どうはいじゃん、めっちゃグツグツしてる。いや美味しそう。よいしょ。このメスティンちゃんをここで反転。分厚い。そうチーズ三昧だからね。そうだね。いきます。中はゴリゴリ生です。うっそー、あんだけグツグツいったのに。どうだろう。うっそー。どうどう？めっちゃハンバーガー。マジで？いいね。チーズジャンマイじゃない。チーズ三昧。うまっ。うわ次の腹ね。やばい、もう火柱じゃんこれ。すごい。燃えて困るのがあるの。大丈夫だけど怖い。なんかよし。宴会。すごい。やばいやばい。なんていうの？キャンプファイヤーじゃなくてなんだっけ？火柱。いい米が炊けるぞ。火柱。柱シュッ。火柱。宴会。火柱。宴会。いい声。